盆踊り。裏盆への前後に老若男女が多数集まって踊る踊り。本来は年に一度戻ってくる先祖の送り迎えが目的なのですが、今では夏休みの楽しい行事です。今週は日本の夏のエトセトラエトセトラ。ウェディス Life is beautiful Brought to you by NTT 都市開発。今日は町内会の盆踊り大会。盛り上げるためみんなで協力し合っていろんな屋台が出ます。バター飴、フランクフルト、冷やしきゅうり、焼きそば、食べ物だけじゃなくヨーヨー釣りや輪投げといったゲーム、お面を売ったりもします。私の担当は焼きそば。浴衣の裾や袖をたくし上げ、鉢巻き巻いて頑張ってます。あ、相変わらずパパは出張中で手伝ってくれません。いらっしゃいいらっしゃい。うまいよ、安いよ。焼きそば一つちょうだい。あいや、なんだ京子か。お姉ちゃん張り切ってるね。京子も手伝ってくれるんでしょ。せっかく浴衣着てきたんだけどな。あ、いいじゃん、似合ってるよ。痩せたでしょ。痩せた痩せた。毎日泳いでるからね。うん、よかった。だから手伝って。はいよ。2人前ですね。はい、300万円前取り。ありがとうございます。ママ、京子お姉ちゃん、あかりちゃん、今日も浴衣かわいいね。京子お姉ちゃんもね。ありがとう。言ってほしかったんだね。え、なんでもない。あかり、盆踊り踊ったの？うん、見よう見まねでなんとかなった。超楽しい。よかった。ママ、焼きそば5人前お願い。あいよ。あれ、たけし、どこ？今浴衣の女の子と腕組んで歩いてた。まさか、今日はお店に出てるんでしょ。ちょっとごめん。ちょっとちょっと、今いなくなられたら困る。でも、あかり見てきて。友達が焼きそば待ってるんだけど。ただでいいから。ラッキー、行ってくる。あかりはすぐに戻ってきました。京子お姉ちゃん、人違いだった。本当に？うん、たけしお兄ちゃんに似てたけどね。そうお店に電話してみれば。そうだね。あ、かかった。あ、もしもし、柴田の妻ですが。あ、たけし。え、なんでもない。仕事を頑張ってね。じゃあ。ほら、やっぱり人違いだった。うん。もう一人の焼きそば担当の人と交代し、私は京子と友達と別れたあかりと一緒に盆踊りを見に行きました。京子、なんかたけし君と揉めてるの？え、なんで？だって他の人と見間違えるなんて。まあまあ違うよ。何が？ちょっとでも離れ離れになったら相手のことが気になる。熱々ってことじゃない。あ、そうなんだ。そうかな。別にたけしお兄ちゃんが怪しい行動してるわけじゃないでしょ。全然怪しくない。ほらね。よかった。踊ろう、ママ、京子お姉ちゃん。よし。あ、月が出てる。見上げるとちょっと太った三日月が夜空に浮かんでいました。私もパパに電話してみようかな。ウェディス Life is beautiful 第80話、盆踊り。脚本坂和彦、出演戸田奈穂、三山可憐、佐藤ひとみ、音楽横田明夫。明日の放送もお楽しみに。